はい、ドゥモンです。カエデです。ということでね、今回はバレーボールカードゲームテクニック24th の本ですね。はい。24段の本の動画やっていきたいと思います。第6段環境のセカンドトーナメント、準決勝、1回戦の方になります。東学園使用デッキは3年生からそうです。カエデはブロック製造です。ブロック製造いいんじゃない名前は。ブロック、青葉城塞、ブロック青葉城塞。何したかなまあ何でもいいよ。ブロック型は青葉城塞。そう。はい。ね。英語訳するとき、別になんか、ブロックアワー状態とかになるのかな。そっちでやってもらって。はい、やってみます。では、早速ですね、やっていきましょう。はい。ジャケ、最初はグージャケっぽい。じゃあ勝ったよ、俺は。やってよ、カボル。4点はいはいはい、よいしょー、怖いなぁ。えぇ、ー、あ、そうだ、ヒロインブロックできんだよな、あれ4点が普通に。さっきさ、ブレイクする可能性考えたら浮いちゃうからさ。ここでいいっすけど。むずいな。西の辺置くのって結構さ、そうだね、勇気いるじゃん。そうだね、結構怖いよね。最低。スマイちゃんってのを。これやばい。絶対気づいよう。相当すごい。相当すごい。レイさん。
右山、はい、では決めたので水見がいい仕事したので2点引かねえんだ、僕引けねえ男なんだね、やっぱり。はい、とか、はい、引いてくれたのみたいなここのガッツよ。気づいた、こいつ国見のブロックが10点に上がる可能性を気づいてしまった。これで大丈夫だよ。3段おいー8号球ですか。はい、舐めんなよ、ちょっと舐めてもらっちゃ困るな。うわぁ、うわぁ、8、うわぁ、強い、舐めんなよ、ずっと噛みてたんだから手札回んなくて大変だったんだよ、本当に。お母さん、2つ洗って、俺回収、すごい、やばそうだな。次、お母さん、2つ洗う、なんだろう、
田健介選手とか、モアさんですノックかレシーブとか。はい。はい、ありがとうございました。しゃー。俺全部負けてるな。はい、ってなことでね、バレーボールカードゲームテクニック20コース。はい、の方ですね。3年生カラスの対ブロックステージの方は、3年生カラスの勝ちということになりました。ありがとうございます。いや、完璧な試合だった。ね、そうだね。はい、強いな。やっぱ強い。やっぱね、この柔軟性が強い。もうこいつそう。だってなんならこれでブロックカレンダーできたから。確かに、そうだね。柔軟性がね、強すぎましたね。はい。ということで、次回の方ですね。バレーボールカードゲームテクニック第25弾の方の動画もお楽しみに。